あと、大野小手です。遅くなりましたが、昨日ですか、2023年1月26日、夜しかライブツアー2023、月と猫のダンスを発表ということになりました。まだ日本武道館これからなんですけど、前世が楽しみだなって言って、彼女とこう喋ってるわけですよ、普段からね。まあ2月9日ですかに、あ、やっと行けるなとかって、あ、大阪公演終わったんだなとか、パーカー買えるといいなとか、そういう感じだったんですけど、新しい発表、ライブ会ってなりましたね。ライブ、しかも月と猫のダンス。あ、どうも、猫背です。猫が入ってきちゃいました。いや、これが発表されました。全国7都市13公演にて開催。でね、宮城公演、愛知公演、大阪公演、東京公演、北海道公演、福岡公演、沖縄公演、すごい。なんかもう全国だね、ほんと全国ツアーって感じで。いや、すげえ、忙しいっすね。ということで、月と猫のダンス、が発表されました。これはね、幻冬、アルバム幻冬を引き下げての、まあ、ライブツアーということに、なってるらしいですね。そうなんだって感じですね。まあ、だからそれぐらいこう幻冬自体がこう、なんていうんですか、気合の入ったアルバムになってるってことですよね。こういうアルバム引き下げてのツアーは盗作以来ですからね。月光再演とか、まあ、今やってる前世もそうですけど、そういうのじゃなくてアルバムっていうので見ると、まあ、盗作以来ということで、ね、久しぶりですね。盗作ライブもね、猫背行ってますんで、なんかこういうアルバムを引っ提げてのやつ、結構ね、いや、盗作ライブがまずめちゃくちゃ良かったから、今回はすごい、面白いんじゃないかななんて思いますけども、なんか、左右網の、ミュージックビデオに、それっぽいこと書いてあったらしいね。1月26日から受付も開始してるんで、急いで受付していこうと思います。ということで、今日はよろしくの発表がまたあって、おいおい、ライブ続きよろしく大丈夫かよという動画でした。ちょっと今年は暑いぜ。ありがとうございました。最後でした。